さあでは続いてご機嫌クッキング参りましょう、今日の先生をご紹介します。今日はタルトタタンの菊池さんです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。お待たせしました。本当に、さらにアシスタントを務めます宮本玲美アナウンサーです。よろしくお願いします。はい、頑張ります。派手なアシスタントの方そうですね。すいません、ちょっと赤とピンクがちょっと目がチカチカするかもしれませんが、よろしくお願いします。はい、では今日の料理ですが、金曜日お菓子を作ります。本日は紅茶とリンゴのマドレーヌを作ってもらいますよ。宮本さんもお手伝いね、しっかりとお願いいたします。はい、では先生どうぞ。はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、まずは何からしますか。はい、こちらの湯煎の方に蜂蜜とバターを合わせて湯煎で溶かしておきます。でこちら溶かしてる間に生地を作っていきます。はい、こちらのボウルに米粉が入ってます。こちらにベーキングパウダーを入れていきます。はい、米粉なんですね。そうですね、米粉の方がしっとりするので小麦粉でもいいんですけど米粉がおすすめです。でこちらにきび砂糖を入れていきます。きび砂糖を入れるとコクが出るので、まあ、グラニュー糖でもいいんですけどきび砂糖の方が美味しいですね。で粉末にしておいたアールグレイの茶葉を入れていきます。茶葉、これは市販のもので、市販のものですね。ティーパックを、はい、袋を破いていただいて、はい、入れていただいてもいいです。で混ざりましたら、ね、卵を入れていきます。卵を入れます。でここからちょっと生地が重たくなるんですけど、ちょっと根気よく混ぜてもらって。ポイントってあるの、まあ、混ぜ方は、中心から真ん中からこう混ぜていくとだんだんひとまとまりになってくるので混ぜていきます。横にいると紅茶のいい香りがしますね。そうですね、はい、アールグレーのこう柑橘の香りがします。はい、少しずつこれまとまってきましたね。真ん中に溜まっててもいいんです。そうやって、ね、混ぜていきます。あ、そうですね、ちょっと泡立て器のとこに取り出せるんですか。大丈夫です。中が一つになっちゃった。慣れない人が見てるとこんなちゃちゃ入れてすいませんね。それも全然大丈夫なんですよね。はい、ちょっと生地残ってますけど、はい、じゃあ僕たち、あ、はい、でこちらにはい、はいはい、すいません続けますよ。溶かしておいた、はい、蜂蜜とバターを入れていきます。今ってなんか蜂蜜いっぱい美味しいのありますね。うん、ありますね。そうですね、この前僕、うん、あの平井さんに蜂蜜いただきましてね、美味しい蜂蜜、うん、ありがとうございます、本当に本当にね、ありますよ、確かに、ありがとうございます、本当に、うん、僕は何もあげないですいません、ね、いやいや美味しい蜂蜜でしたよ。と甘さがね、とコクが加わるんですかね。そうですね、はい、あ、だんだん、そうですね、質感が変わってきましたね。はい、おバターと蜂蜜なんだね。うーん、でもその色合いがやっぱそのアールグレイの色合いなんですか。そうですね、はい、でだんだん一つにまとまってきましたので、艶ができたら、はい、艶が出ました。はい、生地を流していきます。あ、もうそれで流して、うんうん、こちらのマドレーヌの方に生地を8分目まで流していきます。うーん、これとろーっとするんですね。そうですね、本当だ、蜂蜜もあるから、うん、アールグレイの、はい、茶葉が中に入って流していきます。はい、この上に薄くスライスしたリンゴを飾っていただきます。はい、こちらを、はい、私の配役ありがとうございます。真ん中の方に、一番難しいとこやな、はい、真ん中に大事だよ。センスが通ります。センスよろしくね。はい、はい、沈まないでね。でもまたこの生地がぷっくりしてくるってことですよね。そうですね、膨らみますね。先生どうでしょう。はい、バッチリです。綺麗です。はい、よかった、はい、できました。はい、できました。こちらを180度の、うん、と200度に予熱したオーブンで7分焼いてください。うん、で温度を下げて180度でさらに4分焼いたものがこちらになります。はい、こちらで完成になります。はい、完成しましたよ。いいですね。はい、それでは材料振り返っていきましょう。ご紹介いたします。4個分です。無塩バター 50g、 蜂蜜 10g、米粉 50g、 ベーキングパウダー 1g、 きび砂糖 35g、 アールグレーの茶葉粉末のもの 2g、 卵1個、そしてリンゴ1/8個、マドレーヌの型4個となります。材料レシピはホームページまたテレリンクに掲載しています。今日のクッキングの内容は放送終了後情報サイトテレ岩屋でもご覧いただけます。どうぞご覧ください。はい、はい、ではいただきます。ではいただきます。香りですよね。美味しい。うん、あ、まだここからかな、香りは。
いただきます。うん、あ、うん、もうなんかしっとりとこのアールグレーのまた香りもすんごい口の中で広がって、あのコクのあるこう甘さと蜂蜜とかバターね、うん、であとリンゴの酸味っていうのがちょうどいいバランスですね、うんうん、シャキシャキのこの食感もいいですね、うん、これはティータイムに最高ですね、うん、これ、うん、リンゴなどは何かどういうのを使った方がいいというのあるんですか、うん、何でもいいです。今日はオーリン使ってました、うん、はい、でも本当にもそれで混ぜるだけでまたこれも簡単にね、そうですね、はい、ね、順番に混ぜていただくだけでいいのでぜひ、ね、作ってみてください。美味しいわ。宮本さんのアシスタントどうでしたか、はい、心強かった、心強かった、横にいただけたんですけどね、ありがとうございます、気持ちで支えてくれた、はい、どうぞ皆さんも作ってみてください。美味しかったです。さあ、はい、では来週ですが、来週はですね、朝の食べるスープを作ります、うん、月曜日はベーコンのミネストローネを作ります。材料はベーコン、玉ねぎ、トマトの缶詰を用意してください。今日はタルトタタンの菊池さんに教えていただきました。どうもありがとうございました。ありがとうございました。